き、うちわ作りのヘルプに来たわよ。マッキー、やっぱりうちわ作ることにしたんだね。二人とも来てくれてありがとう。うちわの作り方、聞きたいことばかりなの。そうだな、シールでもいいし、こういうキラキラで周りを縁取るのもいいし、あとは似顔絵とか。それに文字の形に紙を切り取って貼っていくのもいいわよね。なるほどね。じゃあとりあえずシールを貼ってみようかしら。こんな感じでどう？いい感じだよ。あんなに悩んでたのにマッキーもやる気バッチリじゃん。バッチリってほどじゃないけど、身近なスクールアイドルだと応援しやすいかなと思って、ビビのうちわを作るつもり。ビビ専用のうちわなんて素敵だわ。それならマキの愛情も表現しやすいわね。別にそんな大げさなものじゃないし。でもさ、ビビを応援するうちわってことはマッキーが応援されるうちわでもあるよね。言われてみればそうかも。そうね、スクールアイドルは自分一人のものじゃないんだなって改めて感じる。私のことを見てくれる人がいるから私はスクールアイドルでいられるんだわ。そうして応援してもらえるからこそ半端な気持ちじゃできない。うちわなんてって思ってたけど、このうちわのおかげで気持ちを新たに挑戦できそうよ。このうちわで応援したらエリとニコちゃんも喜んでくれるかしら。なるほど、そういうものかもしれないわね。あなたがそう言ってくれて安心したわ。これでライブを迎えられそうよ。ねえねえ、ビビを応援するうちわにはどんなメッセージを書くの？それなんだけど、全然思いつかなくて。いいじゃん！マッキーが伝えたいこと、なんかない？メッセージはやっぱり恥ずかしいわ。星のシールとかだけじゃダメ？マッキーからのメッセージがあった方が絶対エリもニコッチも喜ぶと思うけどな。そうよね、ビビを応援するメッセージか。じゃあ書くけど見ないでね。これでよし、このうちわでビビを応援するわ。